はい。ワイポイントあるように、自分のね、ペコラ倒してもらってゲットですね。倒してもらってゲット。はい。マリンのね、お助けで、初日なんですけどね、初日だからかな。マリンのお助けでゲットしました。マリンでゲット。はい。今回もとにかくこれですね。倒してもらって、ペコラね、倒してもらってゲット。はい。ウサダペコラのね、お助けでゲットですね。低レベルでも、まあ、落ちますね。はい、どうも。妖怪ウォッチプニプニ、今回もやっていきます。3赤使った無課金攻略。今回はね、4回連続ホロライブコラボね、無課金攻略を目指してやってますが、まあ、元気ドリンクね、昨日入手方法についてちょっとお話ししましたが、2日目に入って、まあ、どっちかつまあ初日の結果なんですけど、まあ、初日やっぱり元気ドリンク落ちまくったよねということで、まあ、報告兼ねてね、まあ、ドロップの傾向についてね、ちょっと話していきたいと思います。一応さっき3個あったと思うんですけど、ドスンということで、元気ドリンク1個。まあ、ただ正直ね、2日目以降わかんないんだよね。2個。3個。4個。まあ、初日がすごかったねっていう話なんですけど、はい、いつものね、5個ドロップしましたね。はい、という感じで。まあ、ちょっと経験値玉が余っちゃいましたが、はい。まあ2日目もね、落ちてるんですけど、もう一気にね、8個ドロップになります。このアカウントはまだね、ワクワクボックスから落ちてないので、純粋にね、8個ドロップとなってますね。ドロップ傾向としては、まあ初日なので、マリンのお助けで落ちたのと、まあやっぱり一番はペコラを助けてもらってゲットが多かったかな。はい。なんで今回もまあ助けてもらう系が、まあ要は自分のを倒すって感じですね。お助けよりも自分のが倒れた時に、倒し、まあ、ペコラにしても、マリンにしても、自分の時にね、落ちやすいっていう傾向はあんま変わんないかな。まあ、ただこの辺はちょっと運ゲーもあるので、はい、じゃあちょっとね、一応、他のアカウントのね、状況をお見せしてから、ちょっとどんな感じか、はい。お話ししていきたいと思います。じゃあちょっと2番目のアカウントをお見せします。はい。これ3番目のアカウントで、3番目のアカウントは34回の5回ですね。はい。で、元気ドリンク初日、あ、これ3番目ですね。ごめん。初日3個、あ、初日2個ドロップで、ワクワクボックスでね、1個来まして3個ですね。で、ドロップについては、どうせん。これについては1個。あ、アイコン、そういえばね、さっきもあったけど、アイコンゲットしてますね。で、元気ドリンク。あと、ワイポイントね。推し活でゲットしてますね。3個ですね。まあ、このアカウントは3個かな。はい。で、あと、アイコンもゲットしてる感じですね。一応、この推し活やってて、はい。ミコメットでやってますね。で、あとは、メンバーはね、一応、ホロライブメンバーが、まあ一応ね、過去3回とも3赤クリアしてるので、まあ結構ね、メンバーがいるので、はい、なかなかやってますけどね。ただな、意外に、ペコラの火力が難しくて、結構みんなあれなんだよね、マリンの特攻なんだよね。なかなかね、ペコラとか。なので、なかなか、ペコラの特攻がね、うまいこと言ってなくて、はい、そんな感じかな。はい、じゃあ、これ3番目なので、2番目いこうかな。ちょっと待って、今、3個落ちたから、6個ね、もう2アカウントで、14個ドロップですね。素晴らしい。過去最高記録かもしれないですね。お助けパワー3万ぐらいお助けしてますね。はい、じゃあ、ちょっと2番目いきましょう。まだガシャは回してないですね。はい。これ2番目のアカウントで、このアカウントは34の5回ですね。で、このアカウントも3個。みんな3個だったんだね。で、ただ、ところがどっこい。まあ、この2番目のアカウントを最後にしたのは、あ、ごめん、これ2番目のアカウントね。ミコメットのアイコン。1個。200ワイポイント。おしまいっていう感じで なんかね、落ちないアカウントもあるっちゃあるので、まああんま、
落ちてないですよっていうのも、なんか同じようにお助けしててもあるので、こんな感じのこともあるので、まあ運不運はねあるということ。8個4個6個ってかなりね誤差あるので、まあそんなもんだと思ってくれればと思います。ただもう18個ね2日目に入ったばかりでドロップしてるので、まあ過去最高にドロップしてるんですが、今までの傾向だと2日目になってね、もちろんね、マリンね、みんな初日にレベル5までやっちゃって、レベル6以降は特攻ある人って感じになってるからっていうのもあるんですけど、まあそれにしてもね、2日目以降びっくりするぐらい、今まで過去3回ぐらいね、ドロップしなくなってるので、はい。まあちょっとね、その対策も一応あるので、はい、それをちょっと様子を見ながら、とりあえず今はね、18個ドロップとなってます。で、このアカウントも、サンアカを使った攻略で、過去ね、ホロライブは、攻略してるので、うん、一応ねホロライブキャラはいっぱいいるんですが、やっぱりねペコラはなかなかメンバーどうしようかなっていうのは迷うとこかな。はい、一応この吹雪がねいるので、あでも吹雪 G が5じゃないな、はい、ちょっと G5 にできるようにしておきこうかな。はい、であとそうなんだよな、分かってたのにな、しかも注意しようねっていう動画出したのにこのアカウントコキビちゃん持ってたのに、前回コキビちゃんやんの忘れてました。コキビちゃん忘れてました。やっぱりね、人に言っといて自分も忘れたっていうね、はい。なんかね、せっかく活躍するチャンスだったのにね、今回プリチーとかだからね。まあ、火力は種族効果アップ妖怪使った方がいい感じはするかな。はい、じゃあごめんなさい、メイン戻りましょう。コキビちゃん前回スキル2解放するの忘れちゃいました。はい、ということでメイン戻ってきました。さっきも言いましたが、8個4個6個でまだね交換とかしてないので、いくつ14 18個ドロップになってますね。はい、なんで2日目としてはすごいいいペースですね。このまま毎日10個ずつドロップして、3赤だけどね、ドロップしてくれば150個ドロップなんで、世界新記録狙えるんですが、まあ、さっきも言った通りね、2日目以降はなぜか知んないけど、お助けで落ちづらくなって、特にマリンのお助けでね、なんか知んないけど、落ちにくくなる傾向が過去何回かあって、ただ前回については30%オフガシャの時にお助けで落ちるのがなぜか復活してきたっていうことがあったんで、まあ、ちょっとね、お助けはね、まだ2日目でね、マリンの、まあ、まだ1、2、3、4、5とかやってる人がいるとは思うので、そういう人をね、ちょっとお助けもしつつ、はい、ちょっと確認していければなと思います。まあ、もちろんね、特攻ゲットした人はね、6、7、8、9、10とかやっていると思うので、まあ、そういうのもね、はい、とりあえずはね、お助けしてみようかなと思ってます。で、まあ、最初に言った通り、今回とか、最近の傾向は、もうとにかく助けてもらって、ドロップ傾向が多いです。それはペコラにしてよマリンにせよそうなってますね。でただね、お助けで落ちないわけじゃなくて、今回もね別に低レベルでもペコラへのねお助けで初日は落ちました。であとは2日目以降ですね。で2日目以降の課題なんですが、まあ私今このペコラ35回ってなってるんですけど、これがね40超えてくると落ちやすくなってきます。で初日に私同じ人ばっかお助けしてると落ちないって話をしたんですが、これもね40超えてくるとなんか自分のねサブアカ同士のお助けとかでも、まあ、落ちてくるので、まあもちろんね基本はいろんな人をお助けした方がいいので、あとはフレンドさんがね40を超えるのを待つのみっていうか、はい、そんな感じで、まあだからお助けでドロップが厳しい傾向は出てくるんですが、うん、まあ40超えてくればねまた復活してくるので、で今回はね特攻が多いしっていうか特攻が多いんでね、特殊特攻だけどね多いし、まあ私は吹雪がいるので、まあこれでね、はい、かなり火力があるので、まあ一応ね3赤で1発ずつで今回はいけんじゃねえかな。この、まあ、まだね、私36だけど、まあ、今8700だけど、多分最後1万5000ぐらいになるのかな、もうちょい行くのかな。
それも3赤でね、一発ずつで倒せる火力は余裕であるので、あれいくついくんだっけな、まあそんな感じで、まあ要はね、ペコラをすごい倒しやすい環境はあるので、まあ、ペコラのね倒す数をこなせばとにかくドロップしてくるので、はい、それでね今回ちょっと期待してるね、はい、かなりハイペースでドロップしてくれてるので、まあちょっとね3万5000ぐらいお助けパワー使ってますが、はい、ちょっといい感じなんじゃないですかねっていうね感じがします。なんでこのまま、はい、であとはねやっぱり一番いいのは助けてもらうが一番いいので、まあ8700、まあ人によって火力違うと思うんですが、はい、まあ、なるべくねフレンドさんに倒してもらいやすいように、まあなんか細かく刻んでね、はい、特に40以降はフレンドさんも多分落ちやすくなると思うので、まあフレンドさんがねとどめを刺しやすいようなヒットポイントで残しといて、とどめをね刺してもらえるとお互いねいいんじゃないかなっていうね感じですかね。はい、なんでただねさっきも言った通り、このメインアカウント8個なのに2番目のアカウント4個という感じで、まあアカウントによってなんか同じようにやってんのにねっていうのあるので、もう私も落ちてないよっていう人はね、まあまあシンプルに運もあるのでっていうねやり方はあっても運はあるっていうね、そんな感じですね。で一応ペコラは今回は大特攻は課金なので、前回ねテンスラの時はベニマルくんがね、ベニマルくんって言っちゃいけないのか、ベニマルが大特攻でね、久々にガシャ妖怪が大特攻だったんですけど、今回はね大特攻ないので、まあどうなんでしょうね、桜美子ちゃんが中特攻で1体しかいないんで、これどうなんだろうね、復刻ガシャ回して吹雪もうバッキバキにした方が強そうですね、この桜美子ちゃんよりはね。ただまあ桜美子ちゃんのまあ超アップの時にね、まあ一応中特攻なんでね、まあ頑張ってやりたいかなと思います。一応裏マップ1の3は倒せちゃってるので、あれなんですけどね、まあただサブアカとかはねちょっと桜美子ちゃんまああれなので、まあこのねペコラのね火力は Y ポイント稼ぎにもね影響してくるので、まあここはね、はい、まずはガシャね、ミコちゃんのガシャね、まあ ZZ で当てやすいだろうし、あ、ZZ そうだね、頑張りたいと思います。まあ、ZZ の分火力もあんま期待できないんだが、まあとりあえずね、はい、信じて頑張りたいと思います。まあただ ZZ はね、ホロライブコイン G でも十分出る可能性あるので、まあ今後もまた配布どうなんだろう、あるんじゃねえかなっていうね、はい、そんな感じもあるので、ホロライブコイン G もね、ちょっと楽しみに。フレアね、出たね、私気づかなかったんですけど、フレア出たりしたので、はい、ここでね、いないのか。あ、いるね、桜美子、メジロブライトがいるので、はい、ここでもう出すチャンスがあるんでね、まあ、この辺、まあ、最後の最後でね、あの封印倒せないよっていう時も、このホロライブコイン G がね、最後、もしかしたら特攻ね、急にポコーンって出てくるかもしれないので、まあ、ちょっと最後までね、諦めずに元気ドリンクね、集めて頑張っていきましょう。はい、ということで火力ない分はねいつも言ってますが、自分の参加ね、一人のフレンドさん友達になってトリプルアタックでねお助けでやっていくのもいいと思うんで、そんな感じで頑張っていきましょう。はい、じゃあ今回こんな感じにしましょう。ちょっとマリンのねあのドロップについてはもうちょっと注視して、また明日ねご報告したいと思います。それではまたしましょう、さよなら。そう、この G で一発逆転があるからね、それはそれで楽しみっすよ。まあ10はね特大特攻の時にマリンはやりたいと思います。なので基本は元気ドリンク集めやってますね。今回やっぱり12まで頑張りたいね。はい、頑張りましょう。